ハリケーンメリッサがジャマイカを襲った。秒速82メートル、892ヘクトパスカル。カリブ海史上最高の暴風。これからも頻発することが予想される。日本本土は今年は台風が全然来なかったが、台風の進路などは微妙なことで大きく変わる。これからも安全とは全く言えない。二酸化炭素を減らすことより、赤道近くの台風が生まれ成長する海域で太陽光吸収を直接減らした方が、できる台風の力も弱まる。そうすれば台風の被害も少なくなると思うのだが、この話は全く広がらない。